俺の名前は瓜生辰臣。まさかジェイク。ジェイク、お前一人でこんなところにいたら寂しかったろうな、ジェイク。ジェイク、畜生、剣め、クソったれ。ジェイク、ボロボロじゃねえか。最後の最後まで頑張ったんだな。昔馴染みの仲間を失ったことで悲しみに暮れる元殺し屋だ。殺し屋組織コード EL の内部構想。ジェイク、俺を困らせてくれるのか。うっせえ、聞き飽きたんだよ。先日組織最強と呼ばれる剣忍と俺たち毛利派ジェイクが激突した。ジェイクは持てる全ての策を剣にぶつけた。さあ来いよ、俺は天才ジェイク、いつだってうまくやれる。この状況でどんな引き出しがあるんだ、見せてくれよ。引き出しがもう何もない。さあお別れだジェイク、意外と楽しかった。畜生。そしてジェイクは剣に心臓を引き裂かれてしまった。数時間前、俺たちは別行動をしていた金宝たちと合流した。ウリュウさん、ジェイクさんが剣と。私たちをジェイクが逃がしてくれたのです。わかった、お前らは毛利のおっさんと安全な場所へ行け。そしてジェイクが窮地に立たされていることを知った。戦闘していた場所に向かったが、あったのは激戦の後だけだった。ジェイクのやつ、逃げながら戦ってるのか。あいつはその手の引き出しは相当あるからな。場所を変えられたせいで捜索は難航した。だが俺たちは間に合わなかったんだ。まさかジェイク。ジェイク、大きな穴の底で見つけちまったんだ。ジェイク、クソったれ。変わり果てたジェイクの姿を。何時間もここにいたのだろう。ジェイクはもう冷たくなっていた。ジェイク、ジェイク、嘘だろ。お前は何でもうまく切り抜けてたじゃねえか。だが奴の死に顔はひどく穏やかで、俺には現実感が乏しかった。俺たちは暗殺者だ。須田の奴しくじったらしい。そっか、あの子有望な子だったのにね。死が常に傍らにあり、次の日に知っている奴が消えるのも珍しくなかった。今回のことだって誰かが犠牲になるのはみんな理解している。もちろん覚悟もしていた。だがな、8歳から知ってる奴が俺らのために戦ったよ。目の前で死ぬなんてきついじゃねえか。普段はうざいと感じていた奴の軽口を聞けないのが、こんなにも寂しいなんて思わなかった。ジェイクの遺体を新たなアジトへ運ぶと、他のみんなも悲しみに暮れた。ジェイク、なんてことだ。ジェイク、こんなボロボロになってかわいそう。さよなら、ジェイク、ありがとう。奴は幼少の頃から毛利藩のムードメーカーを担っていた。それを失った衝撃は大きかった。綺麗に、綺麗にしてあげなきゃ。俺たちはジェイクを葬ってやった。その後すぐに俺たちは町へ飛び出した。奴らは絶対に許さん。ああ、今度はこっちが借り出してやる。目的はコード EL の奴らを狩るためだ。俺たちと組織の関係は狩る側と狩られる側に近かった。まさか貴様らから姿を見せるとはな。やはり現れたか。だからこそ奴らを釣ることができた。今まではドブネズミのようにコソコソと動いていたのに、どういう心変わりだ。この男はトップアサシンの薬師丸。男の片手は義手と、さらに合気道や古流武術を極めている。正家が勝つとこ見せちゃうよ。組織の指示に従わぬ者は死あるのみ。以前ジェイクと激突しギリギリまで追い込んでいる。ヒガの戦力差を考えれば、俺たちのやっていることは褒められたものじゃない。今日の俺は虫の居所が悪い。お前らごときに逃げも隠れもせん、真正面から切り伏せる。だがな、今日くらいはそろばんを弾かず感情で行かせてくれよ。こちらが戦意を見せたことで、奴らも容赦なく襲いかかってくる。よく言った。なら貴様らの首遠慮なくいただこう。そういえばこの薬師丸は武を高めるために組織に入ったんだったな。薬師丸が最初に目をつけたのは俺ではなくバースだった。組織でも噂に名高き貴様の当日見せてもらおうか。貴様ごときにくれてやるほど俺の首は安くはない。そしてバースもまた奴を迎え撃つ。
ならば俺の役目は。死ねえシェリー、お前を取れば大出世だ。遅すぎるんだわ。バースが暴れることを邪魔させないことだ。今日の俺は容赦ないよ。お月の兵士たちを蹴散らすとしよう。こいつらは光明神にまみれている。効率上げたいからこれ貸してよ。俺たちを殺すことに信念も何もない。今日は最悪な日なんだ。お前ら運がなかったな。今日の俺は容赦なんて言葉は知らねえ。虫の居所が悪いんだ。死にたい奴からかかってこいよ。なんという時だ。これが死竜。戦ってる時は何もかも忘れて集中してられるからな。俺が雑魚の相手をしている間にバースが初手を放つ。チリアー、甘いわ。奴はバースの上段斬りをくぐり抜けると懐に入り込む。そして右手でバースの腕を掴んでひねると、そら血を舞うがいい。くたばった負け犬のようにな。まるで手品のようにバースの体が宙に浮き上がった。しかしバースは空中で強引に体勢を整えた。そして立ってみせたのだ。それと同時にバースは剣を高々と振り上げている。もう終わりか。ずいぶん早かったな。それは決してかわせない位置。そして雷帝のような速度で降ってくる斬撃。くわっ。しかし薬師丸はそれを左手で止めれば鳴り響くのは金属音。奴が身を引けばバースの刀に残るは奴の腕。たった二手で私にこれを引き抜かせるとは噂通りの剣腕よ。そして奴が義手の内側に仕込んでいた隠し刀が姿を現した。次の瞬間バースへ襲いかかる薬師丸。さあ切り合おうかバース。私は勝利のために体を改造したのだ。ぐおっ。しかしそれは顔面へ叩きつけられた奴の義手によって阻まれた。そんな奴をバースは睨みつける。お前の奥の手はジェイクから聞いている。そんなペテンがこのバースに通じると思うのか。その言葉には絶対零度の冷たさが込められていた。今の義手が飛んでくるスピードは凄まじいものがあった。しかし薬師丸も名打ての武人だ。面白い男よバース。だが私の手が不意打ちだけかと思っていたら大間違いだ。その程度のことで闘争心が折れるはずがない。そこからは火が出るような剣撃の応酬だった。互いに殺意をむき出しにしたい刃が金音を牙に突き立て合う。なんという速さ、なんという重さ。これが剣豪バースか。しかし剣の腕はバースの方が頭一つ抜けている。現に薬師丸の攻め手はほぼ全てが。さあ首と胴体を切り離そうか。バースによってカウンターを取られている。しかし薬師丸の仕込み刀は通常より短い。まだまだよ。この首たやすくはやれん。腕と一体になっていることもあって取り回しの良さと小回りが効く。だが勝負の天秤はバースへと傾き始める。ならばどうもらおうか。怒り狂うバースのキレは半端じゃなかった。薬師丸も状況の悪さを自覚しているのだろう。バースの刀をいなしながらも愛気をかけようと右手を伸ばす。汚い手を近づけるな。同じ手が何度も通用するはずもない。ほぼ同時に飛んだのは強烈な前蹴り。それが薬師丸の溝落ちを捉える。バースは物静かな男だ。モリハンが組織にいた時から奴が自分から目立つことなんてなかった。しかし奴は接近戦ならとんでもない能力を発揮する。はっ。こんな苦し紛れの投擲術などこのバースに通じるか。バースは薬師丸の行動をことごとく封殺していた。つまらん。貴様はそろそろ地獄に落ちるといい。なんという速さだ。そして振るわれるバース渾身の一撃。その一撃は防ごうとした仕込み刀を断ち切って薬師丸を切り裂いた。
しかしこの一刀は折れた刀の分浅かった。深手ではあるが致命には至らない。同時にそれは薬師丸に起死回生の機会を与えた。思わぬ反撃だが。なんだそれは。バースの不意をつくことはできない。それと同時に奴は煙幕を張る。おーい、ならばバース視界をなくそう。この化け物め、口惜しいが正面からはダメだ。この刀でも十分させる。気配を消す能力なら私だ。奴の背後に回れば勝ち切れる。そう、古流武術を追求する薬師丸の怨行は至高の域にあった。しかもこの煙幕、パチパチと音が鳴り聴覚を撹乱している。仕込み刀に含み針、挙句に音の鳴る煙幕か。卑怯を重ね恥ずかしいとは思わんのか。それは日本刀のみで正面から戦い続けたバースならではの言葉。卑怯など少子千万。策とは経験、思考、そして技術を尽くして練るもの。貴様も武芸者の端くれなら相手の手札を褒めんか、アホ。奴の侮蔑の言葉は届くも、特殊煙幕では音が反響し居場所はつかめない。そして奴、音もなくバースの背後へ忍び寄る。バース、剣の腕がいくら立とうが、こうなっては何の意味もないのだよ。形見のつもりで持っていたんだがな。その時バースが手に持っていたのは、役に立ちそうだよジェイク。なんと導火線に火がついたダイナマイトだった。さあ逃げねば吹き飛ぶぞ薬師丸。なに。奴はそれを地面に投げ放ったのだ。次の瞬間、ダイナマイトが爆発する。そして薬師丸が放った煙幕は、まずい、爆風で吹き飛んでいたのだ。次の刹那、バースが見せたのは、貴様の大道芸はもう飽きた。さあ冥土へ行く時間だ。地面を蹴り破らんばかりの踏み込み。なんという凄まじい踏み込みだ。俺は怒っているんだよ。こんなもの一体誰が。横一文字の銀線はこれまでにない速度を見せた。かわせるというのだ。そして薬師丸の胴を一切の容赦もなく両断したのだ。渾身の一刀を放ち終えたバースは刀から血のりを飛ばす。ほう、まだ命が尽きておらんか。そんな時耳に入ったのは薬師丸の笑い声だった。しかし奴が笑っていたのは自分自身だった。ここでダイナマイトとは素晴らしい手札だった。アホは私の方だったわ。見事だ。奴はそう自身の不明をあざけるとそのまま息を引き取った。その頃俺の足元には無数の屍が転がっていた。なめんじゃねえぞこの野郎。かかってきた奴は全員あの世行き、尻尾を巻いた奴は逃がしてやった。大丈夫か。ああ、あいつのけじめをつけるまで死ぬわけにはいかん。そうだな、その通りだ。俺たちに退路などない。銀だとジェイクをやった剣、あの二人はやらなきゃならねえ。ああそうだ、それまで俺は死なん。ジェイクの死を無駄にしないため俺は命の限り戦う。本日の動画は以上です。ヒューマンバグ大学では闇をテーマに様々な物語を展開していきます。他の動画もぜひ。